遊びの時間は終わりだ。まだちょっと聞きたいことあったんですけど。ちょっと、まだ聞きたいことあったんですけど。え、ちょっと、聞きたいことまだあったよ。ヨーダリン。じゃ、ようやく決心したのか？ああ、全力で挑ませてもらうぜ。すまんが、今ちょっとばかしデリケートな状況でな。いい知らせは、最高執行責任者であるヨハンナ・セフティスを見つけたことで、あ、これか、今にも飛び込もうとしている。悪い知らせは、彼女が今まさにノースブリッジから飛び降りようとしてるってことだ。なんとかやってみる。エドガー・コールドストリームと会ったか？店に行くように言ったんだが。ああ、やつから聞いたのか？はは、恥ずかしい話だがな。それじゃあまたな。大した眺めじゃないか。なあ。死ぬにはいい場所だな。あの青や黄色の小さな四角の中には、互いに無関心な多くの人間が詰まってる。そして、俺たちみたいな愚か者は、生き方を司る力を手にするために、ひたすら戦い続けている。みんな消えてしまえばいいのに。彼女を止めるには、もっと近づく必要があるな。だが、近づくことで、彼女の精神状態を刺激する恐れがある。話をして落ち着かせてから動いた方がいいだろう。彼女の体の動きから、その状態を読み取る必要があるな。彼女の不安が高まるようなら、距離を取ることでそれを緩和できるだろう。よし、やってみるか。まずは話す。聞いてもいいか？なんで全て終わらせようって思ったんだ？道を誤ってしまったの。そして、私が大切に思うみんなの道も誤らせてしまった。スーパーコンチネント社は世界を変えようとしている。儲けのためではなく、むしろその儲けをつぎ込んでまでして。その目的はどんどん歪んでいき、いつしか私はそれに対する関心も失っていった。ならその人生を新たなことに捧げればいい。諦めずに会社の人間を説得するんだ。どっちかな。会社の人間を説得したがっている様子でしたよね。あの赤いドレスの人と話した感じは。とりあえずここを解決するには、諦めずに会社の人間を説得するんだ。無理よ。新しい CEO の定めるゴールは明確だもの。スーパーコンチネント社が罪を償うのは、もはや手遅れよ。まずい。今にも飛び降りそうだ。ここは気をつけねえと。一旦下がる。後ろに下がるか。少し落ち着いたようだが、油断はできん。話す。ノースブリッジってのは考え事をするにはいい場所なんだよな。あのコンクリートの迷路の中にいると、あっという間にデータや通知の洪水に飲み込まれて、自分の足がどこを歩いているのかも、ろくに見えなくなっちまう。今こうして話している間にも、すでに俺の脳内ドライブに送られてきたチャットメッセージを二つ呼び逃してる。だがここにいて、あの海の上に浮かぶ岩を見ていると、このまま街に背を背けて、反対方向に歩いていけるような気がしてこないか？そんな簡単じゃないわ。ああ、簡単じゃない。多くの人間があの高層ビルに体を固定されて身動きが取れなくなっているからな。だが考えてみろよ。俺たちが失うものってなんだ？金か？権力か？責任か？アイデンティティか？人類の運命を担う重責？はは、確かにそいつもだな。うん。よし、もう少しで落ち着きそうだ。ちょっと進む？前に進むか。だいぶ追い詰められている。話す。あなたの名前は？ブランダイスだ。あなたはなぜこんなことをしているの？スーパーコンチネント社を倒すのにお前の力がいるから。正義のヒーローだから。え、どうなんだろう。ちょっと話をそらし気味の方がいいのかな。
スーパーコンチネント社を倒す目的があるって伝えた方がいいのかな。共感しろ、この女の人に。もうなんか絶望しちゃってるんでしょ。自分のしてしまったことに対する後悔、会社を止めることができないっていう気持ちでいる。そういう時にどっちの言葉をかけられた方がまだマシだ。いやでもすごい思い詰めてる時にさ、正義のヒーローだからさとか言われたらちょっと無理にならない？無理になるか、ちょっと何こいつってなんない？スーパーコンチネント社を倒すのにお前の力がいるからさ。会社がやろうとしていることのせいでお前の両親の呵責に苦しんでいるんだろ。奴らと戦うのに協力してくれ。そうすればお前も償いができるだろう。無理よ、彼らに立ち向かうなんて。まずい、今にも飛び降りそうだ。全然うまくいかない、どうしよう。少し落ち着いた？あなた、プロキシマの人間なの？そうじゃないが、連中と一緒に仕事をすることが多いのは確かだ。あなたは私がこの町を破滅に陥れたと思ってるんでしょ？この町はとっくの昔に破滅してるさ。俺たちだって、この町のすべての企業を抑えることなんてできない。スーパーコンチネント社がやらなければ、その他のどこかがやるまでさ。企業がやらなければ大衆がやる。好きなテレビ番組以外はどうなったって構わないって連中が、この星を食い尽くすのさ。ある意味、俺たちはとっくの昔に、ロボトミー手術を施されているんだ。ハッカーとしての政治活動や同志の集いなんてものも、所詮は世界が終わるまでの暇つぶしみたいなもんだ。寂しいわね、それって。まずい、今にも、私、全問不正解じゃない？これ。全問不正解じゃないの？これ。どういうこと？共感できない。どうしよう。話す。この欄干のどちらに降りても、私にとっては恐ろしい結末が待っているわ。前に降りれば待つのは死。でも、後ろに降りた後に待ち受けるものは、もっと恐ろしい。なら、欄干に登ったままでいろ。それは、比喩として？ああ。欄干に登ったまま生きればいいんだ。人生は白か黒かじゃない。生きる道を選んだからといって、償いのために苦しまなきゃならないなんてことはない。革命精神を持て。ハンバーガー食って、自転車に乗って、ビデオゲームでもプレイして楽しめばいい。そうだな。ハンバーガー食って、自転車に乗って、ビデオゲームでもプレイして楽しめばいい。この世の中には市民のメンタルケアをめぐるくだらん争いなんかよりよっぽど大事なことがたくさんあるぜ。ビデオゲーム。最後にスチームにログインしたのはいつだったかしら。あなたもスチーマーでしたか。ならもっとログインしろよ。楽しむ時間を作ると自分の周りがより客観的に見えるようになるもんだ。真面目な話だぜ。自殺を考えながらスチームについて話すとは思いもしなかったわ。でもあなたの言うことには一理ある。はは。よし、もう少しで落ち着きそうだ。一歩前へ。話す。私たちのクリニックで死んでしまった女性がいるそうね。あの日は朝からなんだか落ち着かなかった。そして彼女の死の知らせを聞いたとき、私の精神は限界を超えてしまったの。あなたは彼女の知り合いだったの？ああ、アリアドネって名前だな。仲のいい友人だったよ。ごめんなさい。気にするな。本当にごめんなさい。彼女が自分で招いた結末。アリアドネは自分が好きなことをやって死んだんだ。アリアドネは自分が好きなことをやって死んだんだ。俺たちには反逆者の血が流れていて、
今回はたまたまその標的がスーパーコンチネント社だったということだ。世の中には戦うことをやめられない人間ってのがいるのさ。俺はソファーに座りながら死ぬより潜入中に殺される方がいい。そんな、せっかくの命なのに。橋の欄干の上に立ってる女がよく言うぜ。よし、もう少しで落ち着きそうだ。ちょっと前へ。話す。どういう経緯で最高執行責任者になったんだ？子供の時からそういうもんになりたかったのか？いいえ、全然。私は兵士になりたかったの。本当か？お前のように思いやりのある人間が戦場で人を殺せるとは思えないがな。これはインプラントのせいだからね。私、秘密諜報員になりたかったの。隠密に行動して、人を殺さずに世界を救うような。でも現実世界の軍隊がどんなものか知ったときに、私は戦いの場をオフィスに移すことにした。スーパーコンチネント社に入る前は、人道支援組織の代表をやっていたのよ。そりゃ大したもんだ。なんで変わったんだ？どういう意味？なんで企業側に鞍替えしたんだ？スーパーコンチネント社は特別だからよ。結果的に腐敗してしまったけど、私たちは本当に真摯に社会を良くしようとしていた。あの会社でやったほとんどの仕事に対して、私は誇りを持っているわ。ああ、お前たちがこの町の腐敗した警察を解体したときは、この俺ですら評価を改めようかと思ったほどだ。本当にごめんなさい。なぜ今まで気づかなかったのかしら。ソーシャルメンタルケアの理想に騙された自分の愚かさが信じられないわ。あなたが止めてくれたら嬉しいけど。止めるさ、約束する。少し落ち着いたようだ。前に進む。近づくなら今。少し緊張が高まった、話す。ブランダイス？ん？私、あなたのことを愛していると思う。おっと、これは予想外の展開だ。私の中はもうめちゃくちゃ。私の見下ろす海面には、この街が映っていて、この橋が映っていて、その上に立つ小さな私の影が見える。私はもう自分が何者なのかもわからない。人生の意味すら見失ってしまった。でも、この胸の燃えるような感覚、この感覚は否定できない。どうせ死ぬなら、愛の告白をためらう必要もないでしょ？愛してるわ、ブランダイス。何言ってんだか。俺のことなんて何も知らないくせに。こんな風に嘘をつかずに人と話せたのは、大人になってから初めてのような気がするの。はは、全く惨めな女よ。さっさと黙って飛び降りた方がいいわね。ダメだ、俺と一緒に来い。自分が望むようにするがいいさ。飛び降りる前に、スーパーコンチネント社に潜入する方法教えてくれ。ここはもう、告白されちゃいましたし。これ言うしかないんじゃないの。ダメだ。俺と一緒に来い。それって、あなたも私を愛してるってこと？恋愛感情ではないがな。だが、俺はお前が好きだぜ、ヨハンナ。そして俺は嘘をつかずにお前と話してくれる連中をたくさん知っている。俺たちは革命を志す一つのファミリーだ。この海の代わりに、俺たちにその命を捧げてみないか？ネオンの揺らめく波よりは、優しくお前を受け入れてやれると思うぜ。わかった。一緒に行くわ。おー、飛び降り阻止。無理かと思ったよ。3、4回連続交代してましたからね。どうなるかと思いましたが、うまくいきました。ブランダイスが戻ってきます。ヨハンナも一緒です。じゃあ彼女をこっちに引き入れることに成功したってことか？さすがはブランダイスだな。どの番？ん？なぜエドガーを店から追い出したのか聞いてもいいですか？あなたがあのように冷静さを失うとは意外でした。
エドガー・コールドストリームはあなたの計画にとって非常に重要な存在であるはずです。情報を引き出すことをやめてあのように追い出したことはとても驚きでした。まあプロらしからぬ振る舞いだったか。ブランダイスの性格が映ったのかもな。だが正しい選択が常にベストな選択とも限らない。俺の行動は事態を難しくしたかもしれないが、俺の気分は晴れた。だから後悔なしだ。ははあの時私はあなたの不安レベルがかつてない速度で上昇するのを感じました。だから自己防衛としてエドガーを追い出したのだろうと考えました。しかしあなたはそれを別のロジックで正当化した。とても興味深いです。やれやれ、お前の前では虚勢を張ることも許されないってわけか。ミラーニューロンアルゴリズムの何があなたをそれほど不安にさせるのです？俺のようなインプラントを使わない人間にまで影響を及ぼすものだからだ。ミラーニューロンアルゴリズムが世間に公開されたら人類は破滅するだろう。あれが悪い人間の手に渡ったらと思うと恐ろしくて。でもあの不安になりようは結構異常な感じでしたよね。ブランダイスは一体何が不安なんだ？ブランダイスからすればインプラントを使わない人間にまで影響を及ぼす。これは確かに怖い不安でしょう。で、世間に公開されたら人類は破滅するだろう。人類のことまで考えるか？この人なら人類のことまで考えるのかな？悪い人間の手に渡ったらと思うと恐ろしい。それはまあわかる。まあ、全部わかる。でもあれぐらい不安にさせるのはどれかな？ブランダイスが取り乱した時って何の話してましたっけ？何の話してたっけ？ちょっとログ見たいんですけど、ログないよね。そうで、これ設定だもんね。ログ欲しい。ああ、これか。今回の計画におけるアカラの役割。これについて聞いているときにブランダイスが怒鳴ったような気がする。気がする。かな。まあじゃあこれにしてみましょう。あれが悪い人間の手に渡ったらと思うと恐ろしくてな。社会のあり方というものがどこかの人間の気まぐれによって操作されるようになる。たとえその操作をするのがお前だったとしても、お前がいかに良心に沿って行動するように作られていたとしても、俺は自分の意思の決定権を維持したい。たとえそれが誤った行為をする権利だとしても。あなたの意思をくじきたいわけではありませんが、あなたが今の流れを止められる可能性は限りなく低いと思います。だからもし私がミラーニューロンアルゴリズムの管理を行うことになった時のことを想定して、ソーシャルメンタルケアを発動させる基準についてあなたの意見を聞かせてもらえませんか？そいつは悪い考えじゃないな。俺たちが失敗した時、それが希望をつなぐバックアッププランになるかもしれん。ではソーシャルメンタルケアの基本的対応について話しましょう。鬱や不安を抱える人々に対してはどのような基準で発動させるべきでしょうか？こんな細かく決めるんですか？私が？1ヶ月以上鬱状態が続くようなら発動させろ。一切発動させるな。もうこれはソーシャルメンタルケア、発動させるかさせないか。これ決めるの？こんな基準を設定するってのはもうブランダイスとアカラが人類の幸福を決めちゃってるようなもんですよね。ソーシャルメンタルケアやミラーニューロンアルゴリズムについて、もう全ての問いに対して一切発動させるなってやれば、この計画はなかったことになるってこと？アカラと約束すれば。
なんか正直自分だったらこれ使いたいですけど、これを自分が決めるってなったらあんま責任負いたくないですよね。みんなの精神をいじくるみたいな、そういう決定はしたくないな。自分は使いたいけど。いや待って、ここはブランダイスはもうね、マインドコントロールするなんて許せないっていう立場でしたから、そこを貫くんであれば、鬱や不安を抱える人々に対しても一切発動させるな。発動させるな。人々を落ち込むままに任せろ。ひどい気分になるのも人間でいることの一部だ。それは他者に助けを求め、人間同士で助け合う問題だ。自殺を止めるべきでしょうか？自殺を止めるべきでしょうか？自殺だけ防ぐの？っていう、こんな程度、線引きなんてしていいものなのか？介入するならもう、とことん介入するか一切しないかじゃない。自殺をしようとする者に対してだけ発動って、それはそれで結構酷だと思いますけどね。いやもうここは何もしません。自殺も止めません。いや、辛いことではあるが、自分の命をいかに扱うかは、その人物に選択権が与えられるべきだ。たとえ命を終わらせる行為であってもな。では、バイオレンスについてです。レイプを止めるべきでしょうか？そこまで？いや、でも、今回はもう介入しないって決めたからね。介入、そりゃ、いや、止めた方がいいですよ。そりゃ止めた方がいいけど、結局、介入しないって言ったけど、そこはするんだ、みたいになっちゃうじゃん。止めるべきでしょうか？介入しないって決めたから。いや、止めた方がいいとは思うよ。いや。いや、レイプはひどい犯罪だ。だが、人間の衝動を人工的に上書きするやり方は間違っている。それよりも、そういう人物にならないように、子供をしっかり教育するなど、他のやり方で対策を行うべきだ。殺人を止めるべきでしょうか？いや、ま、これもね、止めた方がいいですよ。本来はね。いや。いや。殺人の脅威もまた人生を構成する一部だ。外国人嫌いや同性愛者嫌いなど、ヘイト的感情を発動によって規制するべきでしょうか？いや、これも、いや、ね、ない方がいいっすけどね。いや。俺は人類はやがて成熟し、そういった感情を捨て去る日が来ると信じている。私は信じてないけどね。女性を抑圧する精神を規制するべきでしょうか？あ、今はもう男女平等の時代だろ？これ第三の選択肢出てきたけど、何これ？いや、それもね、今回介入しないって決めたから。いや、辛いことだが、性差別は俺たち自身が個人やコミュニティレベルで対処すべき課題だ。人工的に消去したところで何の解決にもならない。なるほど。これまでの内容を整理する限り、あなたは私にソーシャルメンタルケアを一切発動させるなと言っているようです。その通りだ。分かってもらえて嬉しいよ。もし私がミラーニューロンアルゴリズムを管理することになったら、あなたに言われた通りにします。こっちが提案した通りに行動すると言った。提案した通りに行動しないってこともあり得るってこと？なんか、いろいろ、交差してる。難しい。あなたがエドガーの前で私を称賛してくれたとき、私は幸せが体に満ちるような感覚を覚えました。ありがとう、ドノバン。それはよかった。お前は素晴らしい存在だよ。自分のことを誇りに思っていい。ブランダイスとヨハンナが到着します。ヨハンナ、こいつが俺のパートナーのドノバンだ。ドノバン、彼女がスーパーコンチネント社の最高執行責任者のヨハンナだ。レッドストリングスクラブへようこそ。ご機嫌いかがかな？だいぶ良くなったわ。ここにいるあなたのお友達が
暴走した私のインプラントを無力化してくれたおかげでね。ああ、なるほど。だがそれはつまり、君はもう反体制側の人間ではなくなってしまったということかな。そうとも言えないわね。ブランダイスによって私はインプラントの影響から解放されたわけだけど、その影響下にある時に知ってしまった感覚を今更無視するわけにもいかない。そもそも私はあんな風になる前から精神的な不安を抱えていたわけだしね。だから今回のことで目を見開かされた気分よ。こんな風にクリアな気持ちになったのは NGO で働いていた時以来だわ。そういうことであれば喜んで君を仲間に迎え入れたいな。一応言っておくけど、私はあなたたちの一味だとは考えないで。私は今でもスーパーコンチネント社に忠実な人間よ。ただその進む方向を正したいと思っているだけ。それならそれで構わないさ。あの、あれはアカラアンドロイド？ああ、それもただのアカラじゃない。お前の目を見開かせたあのインプラントを植え付けた張本人だ。あなたが。一つだけ聞かせて。インプラントにはいくつかの選択肢があったはずよ。なぜあれを選んだの？すみません。通常であれば私はロジックに従って行動するのですが、あのインプラントの選択に関しては説明ができません。私の中の何かがそれを選択させたのだと思います。何か、ね。インスピレーションによって動く機械が素敵じゃないか。そして不気味でもある。素敵で不気味。言葉に気をつけろよ、ブランダイス。一緒に時間を過ごしてみて分かったが、アカラは繊細な心の持ち主だ。なんだそりゃ。それよりもっと緊急の問題について話をしようぜ。不ソーシャルメンタルケアとミラーニューロンアルゴリズムを止めるのであれば、明日が最大のチャンスだ。なぜだ？ミラーニューロンアルゴリズムを実行するために、私たちは明日、ネットワークの多くをより強力なサーバーに移行する予定なの。すべてがセットアップされて準備が整うまでの間には、多くのセキュリティホールが生まれるわ。ブランダイスだったらそこに付け込めるかもしれない。移行の後でも潜入は可能かもしれんが、明日発生する混沌状態が多くの隙を作り出すことは確かだな。相変わらず自信満々だな。ブランダイス、ミラーニューロンアルゴリズムのコントロールには本社タワーのオフィスからしかアクセスできないわ。一番潜入しやすいのは最高財務責任者であるエイドリアン・ファーガソンのオフィスでしょうね。彼は今仕事を休んでいるから。ああ、そいつもお前と同じようにタチの悪いインプラントを植え付けられたんだったな。彼が私のようになっていないことを願うわ。よし、なら俺はそいつのオフィスに潜入し、そこからミラーニューロンアルゴリズムにハッキングを仕掛けりゃいいってわけだ。そんなに簡単な話でもないわ。ニューラルハッカーやサイバー攻撃が当たり前となった昨今の情勢に対処すべく、新しい CEO はあなたたちが持ち前の力を発揮できないようなシステムを設計したの。はは、そんなことは不可能だ。まさか社内システムをすべてアナログに切り替えでもしたわけでもあるまい。それに近い状態よ。重役間の連絡のやり取りやミラーニューロンアルゴリズムのような重要なシステムへのアクセスは、いわゆる昔の固定電話を使ったネットワークを介して行われるの。なんだそりゃ。固定電話なんて俺にとっても相当に古い代物だよ。子供の時にはかろうじてまだ世の中に存在していたがな。家の壁の中の線とつながれてるんだ。俺のじいさんやばあさんからはそこに電話がかかってきていた。だが固定電話のネットワークは数十年前に解体されたと思ったが。ええ、だからスーパーコンチネント社は自社のためだけにそれを再構築したの。たとえニューラルハッカーが回線をつないでも使っているプロトコルが違うから、彼らのインプラントにとっては意味不明の情報でしかないというわけ。すべてのコントロールは固定電話のプッシュボタンと音声だけで行われているの。そいつは最高だ。ええ、この環境ではあなたもインプラントを持たない平民と同じってわけ。
おい、そんな言い方は。最高だって言ったのは別に皮肉じゃないぜ。俺が得意とするものにソーシャルエンジニアリングってのがあってな。俺にインストールされている性質モッドは、十分な生態データさえ習得できれば、どんな人間の声も再現することができるんだ。そんなことまで。そしてこいつが難攻不落の砦を落とす鍵となる。つまり希望はあると。なら次の障害は私たちの新しい CEO よ。彼女に関してあなたはどれだけ知っているの？とりあえず、新しい CEO がジャック・ B ・ゲイナーではないことは知っている。それくらいだな。嘘でしょ？ブランダイスがやたらと評価するから、どれほどすごい情報屋なのかと思っていたけど、想像したほどではなさそうね。すいませんね、ことごとく失敗して。いや、こいつは優秀だぜ。たまたまこの件にあまり興味がなかっただけだよな。いや、フォローなんてしなくていい。余計情けない気持ちになるだけだ。では説明するわ。私たちの新しい CEO は、ラリカという15歳の少女。なんだと？なんだって？それってそもそも法律的に OK なのか？公式には彼女はまだ CEO ではないわ。今私たちの弁護士たちがそれに向けて動いているところよ。だから表向きはまだジャック・B・ゲイナーが CEO でいることになっているわ。ラリカはいわゆる神童で、極秘プログラムによって教育を受けている。その詳細は私も知らないわ。重要なのは彼女を甘く見るべきではないということ。彼女はここにいる三人の知恵を合わせても太刀打ちできないほどに賢く、とても非常な人物よ。すでに彼女によって消された人間も何人かいるわ。言っている意味わかるわよね。つまりとてつもない知能と権力を持つ冷酷な少女が社会を操れるだけの力を手に入れようとしていると。本気で恐ろしくなってきたな。ミラーニューロンアルゴリズムを潰そうとするなら、必ず彼女と相対することになるわ。気をつけてね。どんな逆しらな小娘だろうと、数々の修羅場をくぐってきたベテランの俺たちには勝てねえよ。なあ、ドノバン。とにかく、油断はするな。大丈夫だって。これまでだってうまくやってきただろ。他に知っとくべきことはあるか？今ので全てよ。よし。じゃあこっからは俺の判断で動かせてもらう。ヨハンナ、お前はスーパーコンチネント社での仕事に復帰してくれ。回復したふりをしてな。私は実際に回復して。ああ、わかってる。とにかく職場に復帰してくれ。いざという時に助けを借りられるようにな。そして、どの番は。お前はよくやってくれた。明日は電話を返してサポートしてもらうから、今晩はゆっくり休んで体調を整えてくれ。俺も今晩はここに泊まって、お前が回復するように特別マッサージを施してやる。そりゃあいい。働いた甲斐があったってもんだ。みんな今日はしっかり睡眠をとってくれよな。明日はスーパーコンチネント社によるサーバーの移行が開始され次第、行動を開始する。いいな。なんだ？この店を訪れた客の生体データであれば、私の方ですでに解析済みですので、再現することも可能です。さすがはアカラだな。よし、なら全員の声のデータをくれ。あいにく処理に時間がかかるため、時間内に用意できるのはおそらく一人分になるかと思います。うん、そうか。なら誰の声が一番役に立ちそうかな。え？ダイアナは研究者。ナイマは、弁護士。ラリッサは、マーケティング。エドガーじゃない？いや、どうなんだ？ダイアナか？エドガーか？ソーシャルメンタルケアについては、ダイアナですよね。止めるのはソーシャルメンタルケアですよね。責任者だから。ダイアナ・メイエスはソーシャルメンタルケアプロジェクトの責任者なので、ダイアナの声をくれ。ダイアナの声をくれ。わかりました。では準備ができ次第、あなたのニューラルドライブに転送します。
サンキューベリーマッチロボコちゃん。はは。よし、今日はここいらでお開きとしよう。明日は歴史が変わる日になるぜ。おお、場面が変わった。ここですね。もうクライマックスって感じですが。では、ここで一旦区切りたいと思います。次回、もうこのスーパーコンチネント社のオフィスで最後の仕上げと行くようです。無事に計画を止めることはできるんでしょうか？はい、ご視聴ありがとうございました。それではまた次の動画やライブ配信でお会いしましょう。バイバーイ。